こんにちは、山口県の中美香です。今日は一人ディズニーぼっちでハロウィンメニューをいっぱい食べよう。今日はね、大人なテーマパークの楽しみ方いつも言う気がする。毎回さ、私はもう27歳なのではしゃがないからみたいなこと毎回言う気がするけど、まあ今日もこういうそういう体でアトラクションなんかにもね、乗らなくてもいいんだから。乗ってもいいけどね、うん、別に制限はしないですけどね、まあ、今日はメインは食、ハロウィンメニューをいっぱい食べていく。なんならハロウィンメニューしか食べない、限定じゃないやつは食べない。ぼっちディズニーでハロウィンメニュー大爆食。レッツ、すげえ、6本に対してこの設備すごい。トゥモローランドテラス、ここに来るまでクソ時間かかったの。テーマックスバーガー、あのね、人が多すぎる。やっぱね、定期的に東京コント行かんですよって思ったね。山口県おったら、なんか人類滅亡しましたかって思うぐらい人がかそってて、本当にね、過ごしやすいんやけど、あれに慣れちゃいかんなと思った。あ、そう、ね、これ可愛くない？なんだっけこれ。いただきます。牛肉とパンプキン、中にかぼちゃが入ってるって。牛肉美味しい、親しみやすい。砂糖とみりんと醤油の味がする。卵黄につけて食べたい味、わかる、わかりやすいね今の。うん、おいしい。あ、写真撮ればよかった。あ、いいか、噛み合わない。こんな感じ。柔らかめのバンズの中にハンバーグ、牛肉、薄ピンクのソースでもね、親しみやすいよ。結構見た目おおって感じやけど、薄ピンクやけけど親しみやすい味はね。で、レタスとトマト、かぼちゃがどこにあるかがわからない。嘘か、もしかして。嘘かも。あっちが嘘じゃなくてこっちが嘘ついたかも。かぼちゃ入ってないかも。え、嘘。いや、かぼちゃ入っとる、入ってらっしゃる。甘辛い牛カルビ、あ、そうそうそう、これ読めばいいね、これこれ。甘辛い牛カルビ、パティ、かぼちゃやトマトなどの野菜をサンド、さつまいもパウダーを混ぜたマヨネーズ。あ、だからだ、なんか薄ピンクでちょっとおおって思ったんだよ。でも親しみやすい、大丈夫。ハロウィンをイメージした色合いにしました。あのね、私が若かった頃はディズニー飯っていうのはあんまり美味しくないものってされとったんよ。昔はパーク飯はあんまり高いだけとか場所代だよねみたいな感じでお金出しとったイメージなんやけど、もうね、めっちゃ美味しい。進化が止まらないですよ。企業努力の塊ですよ。あ、これベイマックスだ。だからか。あ、はいはい。かぼちゃ、ほんとね、フライドポテトも食べたかったし、40周年記念のスパークリングドリンクも飲みたかったし、もっといろいろ頼みたかったけど我慢した。だってハロウィンメニューじゃないから限定ドリンクなんて飲めません。喉乾いても我慢です。あ、ひもじいひもじい。味な、これ何、味な。ひもじい、味ないもの飲むとかひもじすぎる。醤油、バター醤油、なんだっけ、ハロウィン限定の、まあそりゃそうだよね、だよねだろうね。いやー高いね。いや、いいんです、いいんです。全然、そう、もう高っみたいなことを言うつもりは全然ない。このインテリア買おうと思ったら、まあ、3000ぐらいするかなって思うのよ。で、それでポップコーン入ったわけでしょ。だったらもう妥当ですよねって。生ビールいただきます。骨付きソーセージ、メンタル弱った時に来たら泣いてた。涙の一つや二つ分流れてた。これ東京って本当にぼっちが気にならん とこやなって思う。一人でどんだけ楽しんでも、おしゃれしても、自撮りしても TikTok 撮っても恥ずかしくないわけですから。いや、そんなことないか。普通に恥ずかしいな、私はね。ここで TikTok 撮れって言われたら結構もっと夢中になってみたいな、ああいう系のやつはできない。あれはできるかも、
俺は悟空、お前はベジータ、俺ら合わせればまるでベジータ、ヤリラフィーみたいなのこうサイドステップを踏んでみたいな、あれだったらまあできるかもしれない。ブラックペッパー、でも味が濃い、塩分過多だよ、教えてあげたい。いやね、お酒飲む気なかったよ今日。だって夜飲むしっけ、はしご酒をね取ろうと思っとって、昼から飲んだらきついやんか、骨付きソーセージ食べたくなって、うわー食べたくなって、さよあるよね横に、こちら横にありますよね、骨付きソーセージには家で飲みたいでしょって、まんまとミッキーの罠に昼から酒飲むためになってしまった。でもカメラ回しながらとかはちょっと恥ずいけ、一杯入れてバイブス入れていって撮影スイッチをオンにするっていうのではまあありかなっていうので、飲ませていただく。え、やってなかった、え、ごめんみんな、待って、ごめん、ちょっと待って、みんなに謝らんといけんことがある、いいですかやっても。おばさん幼稚園開園、開園してしまった、ごめんなさい、ツインテールしたらおばさん幼稚園開園しないといけないってことを忘れてた、もうほんとごめんなさい。え、マジみかんちも怒っとるよね、ないがしろにされたって思ったよね、マジごめん、うん、じゃん、あ、めっちゃいい匂いするわ、だってバター醤油でしょ、おいやめろって、おいしい、みんなが想像つきやすいように分かりやすく言うと、バターと醤油の味がする。あの周り見とったら結構家族連れ多いやんか、パパさん責任ある立場におる男性ってみんなかっこよく見える、パパみんなかっこいい、私ねめっちゃ想像してみたの、このお父さんが妻子がいないとする、でマッチングアプリでこの人が来たってなったら、この男の人は多分恋愛って感じにはならないだろうなって思ったの。でも急に妻子が出てきた時に、へみたいな、かっこいい、どういうことってなったわけ。だけどさ、多分さ、妻子いるとちゃんとしてるっていうイメージがついちゃうのよ、どうしても。そんなことないと思うけどね、多分チャランポランな妻帯者もね多分いっぱいおると思うよ。てかね、独身であれ独身じゃなかろうが、もうその人の本質は変わんないわけ。だけどクズはずっとクズやしみたいな人って結構多いやんか。だけど見てくれだけ見ると妻帯者かっけってなる。うわー、ちょっと待って、私気づいたわ、だからだわ、妻帯者好きになりがちな子っておらんか、それってそれなんじゃないかって私思ったね、今気づいちゃったね、妻帯者がかっこよく見えてしまっている、もしくは人のもの取りたい人か、もしくは妻帯者って知らなくて好きになっちゃったパターン、前者2つ一番立ち悪いからな。人のもの取りたい人ってさ一定数おるんよね、あの こんな話ディズニーでする話じゃない、妻帯者かっこいいみたいなって、今すごいディズニーっぽかったね、こんな話ディズニーでする話じゃない、妻帯者っぽいとかね、動きまでディズニーになっちゃってる。あれだ、あのハリーティッカーみたいな、ハリーポッターのモノマネをする、あれなんタレント、なんかインフルエンサーなんか、月曜日から夜更かしに出てめっちゃ有名だった人、ハリーティッカーかっこいいよね、イケメンがふざけ倒しとるとか、いやらしさのないイケメン大好き、いや別にいやらしさあってもイケメンは好きやけど、これ止まらん、ずっと食べちゃう、結構食べたよ、半分以上食べたね、もうだってポップコーンなんてさ全部さこうやってダダダダダダダって潰してさギュッてしたらさ、これこんなん、こんなん、よく見るやつ、ハロウィン限定のパンプキン、あーパンプキンなんかかぼちゃでしょ多分ね、パン、うーん、チュロスとか久々に食べたんやけど、ないもん自問責任チュロスなんて、うん、おいしい、田中美香の ASMR、 めちゃくちゃかぼちゃってわけじゃないけど、思った以上に親しみやすい味、ディズニーってさ意外と尖りがないというかさ、万人受けする味っていうのをいっぱい出しとって嬉しいなって思う、私はね、テーマパーク飯なんてさ尖りたいやん普通は、私だったら尖りたいよ、雰囲気出すためにとか差をつけるためにみたいな感じでちょっと尖ってみるかも、そこをさやっぱさみんなが美味しく食べれるようにとか好き嫌いが大きく分かれるようなメニューっていうのはあんまりないなって私の中で思うよ、私はねディズニーが大好きです、いや
ディズニー好きとは言えんな。いや言えるけど、好きやけど、ディズニー好きとは言えんや、絶対にね。だってどこがどこかもわからんし、ベイマックスバーガー食べるまでに1時間かかりましたからね。傘を買うでしょ。で傘買うためにもうなんかめっちゃ探したし、聞けばいいのにってね、聞けないのよ。ディズニーアプリの使い方もようわからんくてさ、悔しい。どこに何があるかもわからんくてみたいな、もう何があるかわからん、ディズニーわからんみたいな。なんかディズニーわからんことを誇りに思うなよお前。違うよ、ただ下調べがなってないだけだよって自分に言ってます今これ。だからみんなは別に今真剣に聞かなくていい、自分に言ってるから。私は私に言ってる、ただの下調べ不足だよって。インスタグラムでね 1,2 回は検索したよ、ディズニーハロウィンって。ディズニーを楽しんでる女たちが出てきましたよ。それだけでしたよ。それ見て、いいねって言った。もうダメ、手が疲れてきた。カメラって地味に重い体験、パンプアップするレベル。でもこれ、いや、やっぱたまにね来るディズニーはねいいですよね。さてさて、一方が向かったのはこちら。危ない、恥ずかしい。これ何、お酒、お酒かお酒じゃないかちょっとよくわからんくて買ったんやけど、スパークリングワイン。お酒かお酒じゃないかは飲んで確かめてみますね。わからん、いや酒のような気もするんやな、でも酒じゃない気もする。おいしい、めっちゃカシス。お酒かな、まあいっか、どっちでも。お酒だろうお酒じゃなかろうが私には関係ない、知ったこっちゃない。え、いや、この子たちどっからいらっしゃったの。いや、こっち向いた、こっち向いた。どっからいらっしゃったの。ねえねえ、聞いてんだけど答えてみてよ。出てきた。楽しかった。別に乗るつもりないし、なんか別に乗って楽しいと思っても持ってもいなかったんだけど、もうなんか乗ってみたら楽しかった。なんかさ、並んどる間に、おう、あとおじちゃん、あらかわいいね、あらあらかわいいね、これかわいいね、これ最高だね、かわいい。これも乗ってみようかな。行きます。ハムとさつまいもサラダのサンドイッチ、過去アーモンド入り、ラズベリーのチョコムース。かわいい、かわいい、すごい。いただきます。もう何ご飯かもはやわからん、昼か夜かわからない。側もかわいいよね、側もかわいい。サムネじゃん、サムネじゃん。普段だったらこれがサムネ、こんなんあったらもう最高ってなるけど、今日はかぼちゃのバケットがあったからさ、あっちだな、さすがに。あっちだな。ポテトサラダのさつまいもポテトバージョンか。芋好きな人は絶対好きだと思う。ご飯系のさつまいも私結構好きなよね。ハムが割と多め、嬉しい。あー食べるのもったいない。ホワイトチョコ、紫なのにホワイトチョコ、不思議。あ、美味しいこれ。酸味のあるデザート好きなんかな。さっきさ列に並んどったらね、前のカップルがさ目の前でね
牛脂出してさ、えみたいな、ここラブホじゃないですけどって思いながらさ見よったんよ、ガミしよったんよね。なんかさジスキが嫌らしい、なんかこういうさ、こういうふんみたいな、なんかソフトなハグではなくこうみたいな感じの、結構ねこう厚めのハグやったけ、公共の場でするにはまあ一番最適な TPO に合ったハグだったのかなっていうふうには思うんやけども、いや羨ましい、男の子と来たかったな、ディズニーランド。トイレ帰る。待って、でもさ、私とディズニーデートする男羨ましい問題、ちょっと待って、自分が自分とデートしたいもんね、絶対自分とデートしたら楽しいもん。よかったね、誰に言ってるかはもう分かんない、だって私も誰に言ってんか分かんないんだから、てかもう何の話してんのか分かんないんだから。だけどなんかさ、自分なんかと遊んでもって思うより、え、私楽しませる自信あるっていう女とさデートしたくない？だけど私はいつもちょっとデートとかで緊張しとったりとか不安やったりするときは、大丈夫、私は26万人を楽しませているんだってことは一人の男楽しませられるよねっていう自信をねつけてデートに行く。たまには一人でディズニー行くのもいいかなって思いました。全部美味しかったです。ハロウィンフードは11月31日まで、何時に食べたいよって人はそれまでの期間にねぜひ行ってみてください。本日も動画見てくれてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。